月9日、京都から新名神に乗って三重県の菰野インターの出口を降りました。1570円利用しました。これから登る御在所岳が真正面に、その左右には鈴鹿セブンマウンテンの山々が見えます。御在所岳は登山口ごとに駐車場がありますが、週末は早朝から満車となってしまいます。出遅れてしまった今日なので、登山口の駐車場は諦めていましたが、奇跡的に少し離れた駐車スペースに空きが1台。無事に止めることができましたが、駐車できない場合はこの下に300台収容の湯の山温泉の有料駐車場もあります。本日のゴール地点となる裏道登山口に到着。今日は裏道登山口から赤道登山口まで歩いて奇跡を巡りながら中道を登って御在所岳山頂へ。下山は国見峠から裏道に入って渓流沿いを下る人気の周回ルートを時計回りに歩きたいと思います。午前9時3分、GPS のログはここでスタート。裏道登山口から赤道登山口までの約1キロを20分ほど鈴鹿スカイラインの道路沿いに歩いていきます。約80台収容の赤道駐車場も満車。右側にバリケードで区切られた駐車スペースがありますが、そこは湯の山温泉側から入ることができます。中道登山口に到着。
見晴台から見える釜ヶ岳が美しい。木曽御嶽から分霊された御嶽神社は、御嶽教の普及に専念していた行者覚順が明治17年に商社を建立したことに始まります。御在所岳山頂は登山者よりもロープウェイからの観光客の方が圧倒的に多いです。これじゃないですか。なんや、富士山見えたってことだけど。